今回は途中からサプライズゲストが登場する特別編です。いつもと違う雰囲気になりますのでご了承ください。ポップラインの勝手にランチューバー紹介、ポポポの力。ランニング系 YouTuber 界を盛り上げたい芸人ポップラインが走ってる YouTuber を勝手に紹介し、勝手にカテゴライズ、勝手に勢力図を作成する企画である。本日紹介するのは、ザッキーの歌ランチャンネルでーす。ザッキー見てる？ザッキーまさかでしょ、まさかでしょ。さあ、ということでね、ザッキーを今日は紹介していこうと思うんですけど、いやすごいよ。まず初めてまだ1年くらいしか経ってない、2019年の9月20日が1本目の動画で、はい、登録者数今1050人、おで動画の本数64本でございます。おめでとう。おめでとう。1000人ね。1000人までが大事だから、本当に。そう、1000人までしんどいよね。しんどいから、もうみんな、もう誰でもね、うん、今のトップ YouTuber も1000人もあったわけだから。まあ、で名前からも分かるように、はい、ザッキーの歌ランチャンネルなんで、あれれ、もうあの人の影響ですよ。やっぱあの人の大ファンです。わかります？長渕剛さん。いや違います。え、世代が多分違います。ああ、分かった。ウーバーワールドの拓也さんだ。そう、ポンだけです、それ。ポンポンです。ポンちゃんです。ポンちゃんか。ポンちゃんです。タランといえばですよ。ああ、もうスイさんでしょ。そう、そうし、スイ、はい、スイスイさんのもう大ファンで、うん、で僕もじゃあスイさんに見習えみたいな感じで、うん、多分ザッキーの歌ランチャンネルということで。なるほどね。歌も歌うんですよ、だからだって。うん、歌ってるね。で、うん、早いし、一番古い動画が2019年の9月20日、うん、第1回目の投稿、久しぶりの 1000m インターバルで撃沈かみたいなね。でももうその時からやっぱりもういろんな YouTube 見てるんだろうね、ランチューブか。あー、ランチューバーやっぱもう、うん、結構しっかりね、しっかり普通に初回感ないよね。ない、そんなに、うん、もう普通にやってんのすげえな、ザッキーと思いましたけど。撮り方とかも別に試行錯誤してないもんね、うん、もうスッとスッとスッと。オープニングも別になんか落ち着いてる。みんなさ、最初と今違ったりするじゃん。そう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 、最初なんかどうも、そう、良くも悪くも変わってない。うん、うん、まあ、もうちょっとテンション上げてもいいかなっていうね。あ、うん、じゃあその話するなら、うん、まあ、ザッキーってやっぱ俺から見たら、うん、なんかザ陸上の世界で生きてきた人なんだろうなっていう、丁寧で、ちょっとだけおとなしくて、ね、うん、真面目な感じの好青年じゃないですか。うんうんうん、そうだよ。ただね、うん、荒ぶる瞬間があるんですよ。え、レース直後ザッキー荒ぶります。はいはいはい、くそー、くそー、よっしゃー、やった、マジやったー、やったとか、ね、その感情がそこでバーンって振れ幅あるから、うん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 、普段は結構一定で優しい感じの兄さんだよね、うんうんうん、やってるけど、うんうん、やっぱそのゴール後は結構バーって感情が爆発するとこあるんで、うん、そうだね。そこも見応えですよ、皆さん。確かに確かに。あとめちゃめちゃ早いね。早いのよ、そう、それが言いたかったのよ。僕はちゃんと動画見出したのは最近なんですけど、うんうん、むちゃくちゃ早い、ね。いや、そうなのよ。俺ね、うん、こんなこと言ったらごめんなさいね。うん、素人のランチューバー出てきたなと、まあ、タイムもそんなに早くないんだろうな。1本目の動画もう3分5とか3分3とか3分2でインターバルしてて、そうそう、練習してんの、それで練習してんだもん。3000の TT とかやってて、企画で9分20何秒とかだもんね、うん、もう、もう、ただ、はい、他の人たちと違うのはフルのマラソンないよね、うん、動画はないですね。だから結構中距離の選手で、うん、そのスピード特化な動画が多いんで、うん、結構見てて爽快感はありますよね。あ、そうだね。出る大会も5キロの大会とか多いじゃん。多いね、うん、すげえテンポいいっすよ。そうだね。皆さん、ザッキーの歌ランチャンネル、なんぞやと思ってる人いるかもしれませんけれども、早いんで、オンボードの映像なんで、もうみんな大好物、あのオンボードの速い人の映像。じゃあ俺、一つそのオンボードの中でザッキーにちょっとアドバイスしていい？お、あれね、上からになっちゃうけど、しょうがない、しょうがないよ、それは。まあ、好きな動画でもあるの、俺の中で。おおお、なるほど。その、うん、再生リストの中に2本あるのが、うん、ザッキーカバー曲シリーズっていうのがあって、あー、はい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 。3000の TT、さっきやってた3000の TT の動画なんですけど、まあ 3000TT スタートってスタートしたら右にワイプでザッキーが出てきます。で、そこでザッキーがまあエイトさんの香水だったり、マッキーのどんな時も歌って、この2個の動画があるんですけど、そのワイプでのザッキーがちょっとね、熱唱しすぎてて、
せっかくね、そのオンボードで爽快感ある動画がめちゃめちゃいいのに、うんうんうん、もうなんかね、そっち見ずにザッキーの熱唱の方に目がいっちゃうのよ、ザッキー。これどうにかしてよ、ザッキー、マジで。俺もあの動画ずっとザッキー見ちゃう。そう、ザッキー見ちゃうよね。で、よく見たらめっちゃ速いペースで走ってるんだよ。そうだそうだ。で、しかもそっちにもザッキーさ、ちゃんとテロップで結構いろいろ入れてるのに、ザッキーしか見てないから。そうそうそう、見ちゃってて、あ、そうだって走ってるんだ、行くんだけど、徐々にテロップ見ちゃうよね。そうそう、テロップじゃねえや、ワイプ。ワイプね、うん、もうめちゃめちゃワイプ見ちゃってて、途中で気づくんだよ、あ、走ってたの。そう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 、本当になんか、なんか方法ないからね。だからもうちょっとワイプちっちゃくするとか。いや、すごい熱量で歌ってるから、ちっちゃくても見ちゃう。まあまあ、そうよ、そうよ、しかもうまいしね。うん、なんか考えましょう、今、うん、じゃあ1個だけ答えを出したい。出したいね。何個か多分答えはあるんですけれども。まあ、歌なんだから、でもやっぱ歌は歌いたいわけよ、ね。うんうんうん。だからそこは間違ってないんだけど。うん、BGM にはしたくないんだろうね。歌を乗っけるだけにはしたくない。そう、俺が歌ってるぞと。顔がちょっと熱いんだよな、さっき。顔がうるさいんだよ、ちょっと。やっぱり、歌ってる時の。どっちの画像も画角に合わせた上での、半分、50% ずつ透明にするっていう。それもどっちも何の動画か分からないやつでしょ。もう真っ二つのその動画 もっとでかくする。確かにワイプっぽくするからなんかちっちゃいし、そっちに目がいっちゃうけど、もう真っ二つにして、真っ二つにお任せしますんで、好きな方をもう見てください、はいはいはい、見てください。ザッキー歌ってるのもがっつり見せますし、うん、走ってるのもがっつり見せる。それってなかなかないじゃん。ないね。で、テロップはここにバンって入れる。そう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 、なるほど。そしたらテロップ見れるし、どっちも見れるかもしれない。ちょっと画角狭くなるけど、そこはね、踏まえた上で撮ってっていう。まあでも一回さっき萩原が言ったその、うん、こう重ねるパターン、そうね、もう一回見てみたいよね、うん、ちょっと見てみたいね。どうなるの。で、1キロの通過の時にだけちょっとじわっと走ってる方が強くなる。あー、俺逆だった。1キロの時にザッキーの歌も前に出てくる。あ、ザッキーの歌前に行く。そっちでもいいよ。そう、うん、で、また走ってるのすぐなってみたいな。あとザッキー作詞作曲とかしてんのかな。あー、でもしてるんじゃないですか。聞きたいよね、うん、どっかのタイミングで出そうと思ってるのかもしれないけど。そうそうそう、なんかね、その、うん、オリジナルの曲も聴いてみたいな。そうね、で、できたらなんかね、うん、ちょっとこんなこと言うのもおこがましいけど、ポップラインのテーマソングなんだね、うん、あらあらあら、いけます。もし僕たちのイメージでいいんで、うん、ね、どういう風に見られてるかわかんないけど、ね、なんかね、うん、合言葉がレッツランニングじゃない。あ、なんかあれ、僕たち、うん、そういえば最近やってないけど、やってましたよね、うん、昔ね、やってたな。レッツランニン グ, ンニング。でも、よく聞いたら、うん、あのね、はい、え、なんすか。怖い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 目やばいんだけど、なになになに。怖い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 。今字書くんだ、YouTube。 はい、はい、なんすか。いや、怖い、なんか変な人来たんだけど、乱入してきた。 YouTube？ え、なん、なに。100 1000、まあ、あー、なるほどね。 YouTube1万人登録ってことですか。何何何何何何すか。何何何、本当にヤバいんだけど、ヤバいってきたよ。誰誰誰。え、あ、鼻。いや、何その肩、何何の肩それ。何やってる人なの。ランナーすかこの人。ちょっと待って、俺分かったよ、このフォルムが最近でしょ。松蘭の松さん。もうほらってことでしょ。ほらってことは、ごめんごめんごめん。ありがとうございます。後半のね、はい、え、行きましょう。はい、どうぞ行きましょう。松蘭チャンネルの萩さんが、はい、ね、急遽、え、松蘭の萩さんにも登場していただきました。ちょっとね、詳しく分かんない方は松蘭の萩さんの方の動画を、はい、概要欄にも貼っておくので、そちらでね、詳しく見ていただけたらってことなんですけど、はい、ランチューバショーがこの間やらせていただきましたけど、はい、ランチューバショーがやってて、ザッキーの歌ランチャンネルなんで。いや、あれ僕の時ちゃんとやって、やったでしょ。本当にやってます。何に不満があるんですか。神の大地の話しかしてないですそんなことないですよ。なんかどさくさに紛れて神の大地と勝負したいみたいな感じになっちゃってたから。紛れましたね、どさくさに。確かにバレました。こうやってメモをバーって書いてるんですよいいんすか。いや、てか、え、すごくないですか。これこれこれ、そうそう、ほら、いるじゃん、いるじゃん。違う、違う、はい、どこ、どこが良かったの。ね、ど真ん中が良かったんですよ。エンタメもやるし、情報もやるし、ここのさ、マルチチャンネルが良かったんですよ。そう、どこが取られましたか。今日取られちゃった、イケポンさんに。誰誰はひどいから。一番わけわかんないチャンネル、マツランチャンネルでしょ。
でしょ、誰でしょうってなる。少年おかしいでしょ、あなたのチャンネルでしょ。これモーモースですか。いや、いいです。いいんかい。そういうやつですよ。いいんかい。ゾッキー、じゃあゾッキーのちょっと紹介してもらって、軽く、もう知ってる限りでもいいし、知らなかったら想像でもいいですよ。あの、僕のこれ見るのもね、あの、話してる中にちょっと僕入れます。あー、なるほど。大丈夫です。ほんとすごい。いきます。すごい。今だからもうザッキーが 3000TT で、あの、ワイプで全力で歌ってるんですよ。歌ランチャンネルっていうだけあって、3000TT。歌ラン？そう。ひどかったの？そうなんです。だからスイさんを慕ってるというか、その尊敬してて、僕も歌とランニング両方。そうそうそう、知ってるんだから。知ってるんだ。知ってるんだ。知ってるもん。そうそうそう、そうスイさんと一緒に写真撮ってましたよね。おお、そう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 。何びっくりしてる。自分でびっくりしてるんですけど、分かっちゃったよみたいな顔してたじゃん。まあ3000だと9分20秒台のベストなんですけど、まあこんぐらいでインターバルは普通に。あ、知ってます。見てます。はい。あ、見てますね。あ、ごめんなさい。失礼になっちゃった。で、その時の疾走感がめちゃめちゃオンボードでいいのに、めちゃめちゃ見てる。知ってる。知ってる。知ってる。ザッキーを見てるんじゃなくて、めちゃめちゃカンペを見てる。知ってます。大丈夫です。で、その時にワイプ出てくる時にザッキーがめっちゃ熱唱してるんですよね、歌を。うん、そうそう。聞いてる？うん、聞いてる。聞いてる？もうこっちの画面越しで見えちゃってる。聞いてる？レッツランニング。ああ、そうそう。知ってます。レッツランニング、僕たちやってるの知ってます。知ってます。知ってます。なのにザッキーもなんかやってて、詳しく聞くと僕たちレッツランニングなんです。ザッキーはレッツラーニング。ちょっと発音変えてきたなと思って。ラーニングしてるってことでしょ。そう、なんか聞いてるスピードランニング的なことで、まあでも綴りだけ見るとちゃんとあっちのランニングになってるんですかね。動きはあるんですか。なんかこんな感じ。あ、ちょっと違う、芸能人って真似されてなんぼだと僕思ってます。あ、ありがとうございます。もうそこまで来たんだってことです。なるほどね。なるほど、嬉しいことだと思います。あ、なるほど。やっぱ大人だわ。ザッキーちなみに一番ザッキーの動画で回ってるのが、よくいけるな、最強ドラゴンフライみたいな、ナイキ新スパイクを明るく楽しく使用レビューしますっていうのが、6000回回ってます。ザッキーの中だと一番回ってます。やっぱりどうですか、その靴を扱うじゃないですか、結構。うん、靴のレビューの人からしたらザッキーなんかアドバイスください。ああ、確かに。あの、いいんじゃない？あのね、あのレビューどうなの？あの松蘭さんですよ。だって僕それで買ったんですよ、サッカーの。サッカーに。合わなかった。騙されたやつ。足が悪い。それめっちゃ言ってたじゃん。合わないことなんてあるやん。だからザッキーのレビューに関してはどう思うかっていうのを。あれね、なんか途中歌入れたりね、してね。入ってないです。あれは入ってないか。あれは入ってない。今後そのザッキーに対するアドバイスみたいなのは、それこそ。いや、もうそんな言える立場じゃないです。いやだってもう靴といえば、靴はいいんですよ。もう自分が履いたその感覚を伝えるだけでいいんですって。なるほど。何で締め出したんだよ。何で気になるんだよ。締め出したんだよ。ね、ザッキーのチャンネルは、まあこれ動画撮るにあたって結構見ましたね。お、はい、結構見て、あのね、あの子ね、まあまあ年下だろうから言うけどね、多分いいやつだよね。雰囲気がさ、いいやつ。めっちゃ見て出てきた答えそうだ。めっちゃいいやつって感じ。頭にサングラスかけてます、で終わる時に、どうもザッキーチャンネルでした、ありがとうございましたって、こうお辞儀して上に上がったらここにサングラスついてるみたいな、しかもそれね、あの多分ね、失敗してるから2本撮ってカットしてるからブレてんだよ、こっちから。あ、ここで1回この編集点があってつけた状態で上げてるみたいな。見てわかるじゃん、ノーカットじゃないなって。そういうのを普通にへへとか言いながら開けてるのよ。なるほどね。その表情とかも見てて純粋だよね。もうなんかいいやつだな。大丈夫ですか、もう飽きてます。飽きてますね。あ、ザッキーってあのクロロさん神回知ってます？気づくんかい最後。別に気づかないでいいじゃん。わかった。何わかっちゃってんのよ。あ、見てます見てます。見たことあります。見たことあるね。はいはいはい。見てはね。あ、それでね、あ、僕言っていいですか。あ、急に。あれね、ザッキーチャンネルって、ちょっと待って、マジで乗っ取られるぞ。ザッキーチャンネルを見た、あの、いろいろ見たんです。動画いろいろ見て僕思ったのは、なんか大会でガチランのクロロさんと出会った回があるんですよ。で、その時にあのザッキーさんがすごいテンション上がっちゃって、もう芸能人に会えたみたいな感じですっごい盛り上がってて、もう映像もクロロさんも神対応で撮ってくれてるわけですよ。それを流してクロロさんも、あの人すごい丁寧な方じゃないですか。もうそれを見ただけでも、ああ、いい人なんだなって思いますね。え
最後着地浅っ。あのいい人をまとめに行きたかったんだ。だからでもさっきむずいんすよ。分かってところもあるし、はい、速さもあるけど、はいはい、なんかたまにね情報系もこう流したりするから、はい、うん、AB みたいな、まあ、こっちから、まあ、エンタメするほどのまずはこの気持ちに余裕がちょっとまだないから、うん、まだね、はい、そうですね、そのサングラスのズレの可愛さもちょっとあるけど、うん、まずは最初王道でちょっと情報系と自分がまだ高めたいっていうところがまだ強いから、まあちょっとなんか竹本気づいて、俺だよ、俺こっちにいるから、俺ここだから、ハギ、ハギ違いだよ、うちの相方の萩原さんじゃないの、違う、なんかずっと黙って聞いてないで、うん、俺はなんかしっくりしてる、のけものになってるから、俺的にもやっぱり、うん、まだエンタメにそんなガンガン振ってるわけじゃなくて、けん玉なんの、そうなのよ、ここでやったじゃん、この間、けん玉、一緒に、9分20秒台で走れるランナーは、うん、フルだとどんくらいでっていう人が欲しい。9分20じゃ多分下です。だってここの上全員9分20走りますもん。なるほど。僕も走れちゃうから、ここよりやっぱ下ですよね、速さ。ここ一応ね、ここの、あ、ちょ、邪魔、科学的 AD、AD。待って、AD だから仕事しないとちゃんと。だから、今後のエンタメ要素も期待しつつ、情報よりみたいな。そう。よしか。違うから、おい、AD。チャンネルになってるから。ここに、決定しました。決定しました。そんな感じで次回またお会いしましょう。チャオこの番組は東京ボーイズ TV の提供でお送りしました。